も二郎に連れてってタケチャンネルへようこそということで、はい、こちらはね、立川ダダね、ダダと読みますよ。立川駅ね、本家ラーメン二郎もありますしね、立川マシマシさんもねありますけどね、そのね2店舗と比べると、こちらのねダダさんはね非常にね、まあ、入りやすい、そんなイメージの、まあ、インスパイアのお店でして、無給でね投資営業というのもね非常にいいんですよね。お店の外にねこうやってメニューが提示してあったりねあるので、初めての人でもね初心者でも安心ということで、今回はラーメン小とライス小にね、しました。こちらはね野菜ニンニク油がね後からねおかわりができるというね、だからね最初は増さないで様子を見てね後からおかわりをするということで着丼しました。なんとね席に着いた途端着丼というね、着丼最速記録ですねこれね。この後ね予定がありましてね、私ねコールはね辛めのみにしました。ダダさんのねこれ野菜マシマシね、これねすごい量盛られるんですよ。なのでね後からこれねおかわり方式をですね利用して、食べれるようなら後でおかわりっていうのがねいいと思いますね。最初からね調子乗ってマシマシなんてするとね大変なことになっちゃいますんでね。はい、でこの日はね平日の1時頃来店しまして、店内並びが5番目ぐらいでしたかね。若いねお客さんが非常に目立ちましたね。ご飯物とかねあとメニューも多いんで、そういったところがね若い人に受けてるのかなっていう感じです。でスープねこれ見た目通りね非常に醤油感ありありっていう感じでね、皮乳かというよりこれはねもう醤油だなっていうね、そういう色合いのねそういうスープですね。はい、だけどね甘みがねやっぱり感じられましたね。優しめなね甘じょっぱスープね、そういう感じですね。野菜はねシャキですね、軽くね味がついている感じでね、今回ねこれデフォで増ししてないんですけど、まあ増すか後からねおかわりしてもいいなというね、豚もねじんわりした感じの味付けでね、柔らかさもサイズも非常にバランスのいいねバランス豚ですねこれね、まあ豚増ししてもねだからいいなと思いましたね。で麺はねやっぱり自家製麺、店の奥にねこれ製麺スペースっていうのがあるんですよ。そこでね打たれた麺がねこうやって使われるということでね、非常にねまあフレッシュというか打ちたてのね麺が味わえるというんでね、その辺がねやっぱアピールポイントかなと思いますね。長さもね短めですすりやすくって、これならねなんか大盛りいけそうだななんてね思ったりもするんですけど、まあこれで調子に乗ってね大盛りにしてねまあ苦しいなんてことにねいつもなってしまうパターンなんですが、非常にねこれ麺のねスープの吸いがね込みが良くて、こうやってねもうスープはそう合わさったねそういった麺の味、こうやってねまあ麺だけでも美味しいんですけど、この後ねこれご飯の上にねこれ乗せたりとかしてね麺オンザライスねみたいな感じして、麺をおかずにねしてご飯を食べるというねそういう技もねこうやってねしておりますか。はい、早速やっておりますけどね、ダダさんのねライスのこれ炊き加減が非常に良くてね、このご飯がねめちゃくちゃうまいんですよ。でダダさんの特徴にねマムっていうねメニューがあるんですけど、マムというのはね豚が1枚とデフォで2枚なんですけど、でミニマムっていうとミニサイズのマムということで、まあ豚が1枚ということでね、非常にこれライトな、ね、麺量で非常にね悩むね初心者の方が多いと思うんですけど、これだったらね非常にね頼みやすいということでね、そういうところもね人気の秘密なのかなと思いますね。やはり初めてのお店だとね量わかんないんでね、しかもねこれ二郎系だとね普通でもねかなりね量が多いなんてこともあるんで、そういったミニサイズで豚も1枚だったらね非常に安心してね、注文できると入れるなと思いますんでね。あ、こちらのねあと券売機それ2台あって、1台がね電子マネー専用だったんですよ。
ラーメン店でね、珍しいですね。最初ね、現金使えないのかってね、戸惑いましたけど、もう一台がね、現金と電子マネー兼用でね、はい、安心してください。現金使えますよってね、うん。そしてね、多分食券を購入したと同時に、注文がね、厨房に行くというね、そういうハイテクなね、システム、うん、だと思うんですよね。だからね、もう席に着いた途端、こうやってね、ラーメンが着丼するという、そういうことになったんだと思うんですけど、あとね、こちらね、一度私、テイクアウトもしたこともあるんですよ。でもね、こちらのね、テイクアウトね、鍋とかタッパーとか用意しなくても、容器をね、用意してありましてね、あとはね、そのままね、スープだけ家で、まあ、持って帰ってチンすると、それでね、食べれるんですけど、野菜とかね、まあ足りないんじゃないかななんて思って、もやしをね別にねスーパーで買ったんですけどね、全然必要ないぐらい野菜もありまして、はい、でもちろんね味は全然変わっていなくて、お店とねお店と同じ味がね、本当に手軽で家でね、しかも鍋とか用意しないでいいっていうんでね、うん、こちらのテイクアウトはね非常におすすめだなと思いますね。はい、それでね、最後はね、ご飯にラーメンスープをね、ぶっかけてね、締めのね、ラーメンおじやということでね、はい、店内でね、こんなことやってるの私ぐらいでしたけど、これがもうやっぱり最高なわけですよ。はい、というわけで、ごちそうさまでした。はい、ラーメンダダ立川店、営業時間とかね、あとお店の情報はね、X にてチェックしてください。はい、でこの後の予定というのはね、この立川シネマ2っていう映画館ね、で今年結成40周年のね、ザ・ストリート・スライダーズ、そのスライダーズのね、1987年の武道館ライブの映像がこちらのね、映画館でのね、爆音上映会があるということで、しかもこの日だけのね、上映なんでね、もう是が非でもということで見に来ました。でもちろんね、これね、すごい迫力と大音量でね、もう最高でしたね。はい、この動画ね、面白いなと思った方はいいねボタンと、よろしければチャンネル登録をお願いいたします。では今回はこの辺で、さようなら。